します。はい、お願いします。ストーリーモード、ストーリーモードか。今回はですね、オリジナル主人公があのいまして、うん、で今からやるのはちょっとこの、オリジナル主人公目線でのプロローグが始まることになります。あ、1にはなかった要素なんですね。なかったですね。猫ちゃん1もやってるから違いが、違いが分かりますね。なかった。一応この作もシーズン1からのストーリーが始まってシーズン2に行くんですけれども、うん、今回オリジナル主人公がいるので、うん、一度オリジナル主人公目線で彼がどういう人かっていうところを最初にあの体験することになります。なんでちょっとしたこういうイベントがあってですね、で今回はこの今手帳が出てるんですけれども、うん、この手帳をですねどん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 こう書き加えていくような流れでストーリーが進んでいきますので、はい、意外にこう手帳が大事になってきます。うわー、本当に自分が飛んでるみたい。ドワッとなる内臓が。装備の確認、あー、こういうの映ってる自分。ちょっとあのそう、間のギアに映ってますよね。自分大事なものを忘れる人です肝心な時にコンタクトないとかやりがちです。それは中川さん自身の話ですね。でも充電器が無駄に5個ぐらい持ってますからオタクなんで。あーでも、あー怖いよ。もう暑さまで伝わる感じ。近い。うわ、来た来た。そしてみんなが倒れまくって地獄のような状態で、自分もちょっと、はい、味方の体重に、ね、クラクラ、はい、うわうわい、みんなまた下から見上げるなんて攻撃ならではですね。なかなか見ないアングルですよね。ほんと、え、やばいじゃないですか、気失った。あ、起きた。リヴァイの膝枕で目覚めたかったそのまま、やばい、優しいな、地獄状態変わってない。うわ、一度気を失ってまた目が覚めてということで、うん、それで仲間が来てます。あ、来てくれた、頼もしい。アルミン、一つ目の作戦は失敗だ。次の段階に移らなきゃいけない。立体起動装置は壊れてねえな。目型の巨人を引きつけるぞ。うわ、やばい、仲間ちゃんと必要として来てくれてる、ね、仲間感がもうすっごい。アルミン、いつ声変わりするんだろう。してほしくない。してほしくない。してほしくない。そのまま伸びてほしい。こういう流れでそのまま、はい、あのゲームに入りますので、はい、これで操作にしてください。で右側の上に操作チップスが書いてありますので、気持ちいい、それから、はい、進めていただければと思います。もうもはや巨人を追いかけるというより飛んでない今のスライディング、うー、見た見た、ドキッとする。隠すんだな、弱点を。うん、同じ抜群の体感を持ってスタイル抜群、スタイル抜群の、みんなのね、色気あるんだ、基本的には L ボタン、 L、 あの L のレバーと、はい、四角のボタンで組み合わせて、あの立体起動装置はいきますので。あ、シンプルですね、はい、すごいシンプルで、うん、機体方向に飛べる、はい、これ本当開発されないかな、街で。いやー、これやりたい。やりたいよね。でも私ぶっちゃけのジェットコースターのふわって苦手なんですよこれできたとしても私多分あーとか言いながらずっと内臓ひょんってなる人だ。ずっと内臓ふわふわしながらうわー、夢の中でもこんなに気軽に飛べないから気持ちいいよ。壁際に追い詰めました、追い詰めました。ジャッキーチェンのレッドブロンクスみたいですジャッキーにビール瓶を投げるんです、ヤンキーが。はい、そんなことしちゃダメだよ。今のマークが出てる時に R1 を押すとロックオンができまして、R1、はい、そうですね、それで、三角ボタンで、はい、刺して必ずここで捕獲する、粘着をつける、バツで、バツボタンで近づいて三角できるような流れ、バツで近づく、はい、三角で刺した後にバスでムースとかけて、もう一回三角で切るって感じですね。三角バッチロックオンして三角でかけて V に、はい、刺して、はい、でまた移動モードになったので、はい、あ、もうこれセグウェイぐらい普通になんないかな、これ絶対関係なく通り過ぎちゃった気持ちよくて、ミニスカート履かせてさ、うん、多少メイクしたらなんかいけるんじゃないのみたいな気がしてくるよスタイル良くて、
尻の筋肉いいね、筋肉いい形してるお尻。美人にも美人とブスいるよね。おー、うわー、やばいやばいやばい、マジで視点が自分だ、うん、視点やばい、これは変えた、ちゃんと手を降下させてっていう、うん、あの、まあ、描写もちゃんとやってる感じ、こんなアトラクションに乗ってるみたいなぐらいのアングルって、ね、よく開発の発想になりましたね、こんなすごいですね。そうですね、あのちょっと前にね、そうですね、自分視点でいろいろ試して作ってた時もあって、うんうんうん、ちょっと VR 貸しながらとかいろいろ遊んでたんですけど、なかなか、まあなかなか複雑というところ、ただこういう気持ちよさが出るといいなと思って、うん、遊びでそんな面白そうなことを作ってたとか。まあそれで開発者の特権というか、やっちゃうんだ。いいなちょっとやってみて、やってみてだったんですけど、神々の遊びや。で先ほどあの手帳がありましたけれども、うん、はい、今のがオリジナル主人公がこうやってあのどんどん記録を書いていくような形で。